店名はこれだ。すいません。いや、それね、効果じゃないです。だからどんどん出てきちゃって。イライラしない。言いたいことは全部やっててもいいから。今日それだったら前歯が奥歯みたいな。大丈夫。ください。逆にああいう方が思い出に。今関心があることで世の中のプレーンについて初のさつまいもです。寒い日に食べるホクホクのさつまいもが一番美味しいと聞きました。まだオープン前ですが、すでに200人以上の行列ができています。もう全然さ、先週木曜日、千葉市で開催された夏のさつまいも中これもさつまいもは持ってから